コロナの遅れてる分はね、挽回しようということで、号令かけてやってます。プロジェクトの数はね、190兆ですね、ありますと。それこそ政権になって、さらにね、それパワーアップしておりますので。はい、皆さん、こんにちは。フィリピンアセットコンサルティングの家村です。今日のですね、動画ではですね、このフィリピンのね、インフラ整備の状況ですね。まあ、これ、マルコス政権のね、最重要課題であります。まあ、ビルドベターモアですね。こちらの方の内容。これね、フィリピン経済をですね、発展させていく上で非常に重要ですので、こちらの方の最新のアップデートしていきたいなと思っております。こちらですね、まあ、AB キャピタル証券のね、レポートがね、出展元になりますけども、インフラ整備状況ということで、まずこのグラフですね、マルコスガバメントのね、インフラスクチャーターゲットということでありまして、まあ、これですね、中ですね、まあロックダウンとかやってましたんで、なかなか建設がね進まない、まあ労働者もね、工事のサイトに入れないとかね、そもそも労働者の調達ができないとかね、まあいろんな問題、もちろんその後マテリアルですね、建材そういったものの調達が難しいということで、非常にこうね落ち込んでたわけですよね。ですから2023年とかね、ずーっとね、そういった意味では落ち込んでいたんで、2022年とかの落ち込んでたところから、最近ですね、やっぱこう政権としてもね、コロナの遅れてる分をね挽回しようということで号令かけてやってますので、2024、25、26と増えていくような形になってますね。合計で今 8.7 兆ペソということになっておりまして、 1.5 兆ペソ弱ですけども、これを2兆ペソぐらいまでね、2028年ってこれマルコス政権のね任期ですね、6年なんでね、大統領ねまでに持っていこうということで、まあ GDP 比率で言ってもですね、 GDP の 6% ぐらいまでね持っていくというね、こういうアグレッシブなインフラ整備の計画をしておりますということでありまして、プロジェクトの数はね190兆ですねありますと。で、4そのうち41がね、PPP と言われてる、パブリック・プライベート・パートナーシップですね。これ、官民協力事業ということで、ですから、フィリピン経済、マクロ的に押し上げていくとともにですね、特定の民間企業ですね、こういった、このコンソーシアムに参加するね、こういったところを恩恵を受けますということで、例えばですね、最近ね、デパートメント・オブ・トランスポーテーション、国交省ですね、まあ、こちら国交大臣とのですね、インタビュー動画なんかもですね、私のこちらのフィリピンアセットコンサルティングのですね、インタビュー動画ありますので、こういったものをちょっと見ていただければ、全体像ですね、国交省で今進めているこのインフラ整備計画なんかもわかるようになっております。まあ、一つね、大きなものとしてはですね、この NAIA というのは、これ、ニノイ・アキノインターナショナルエアポート、今の、まあ、いわゆるフィリピンの国際空港ですね、マニラの。こちらですね、まあ、大規模改修と拡大を行っているわけなんですけども、これかなり大きなプロジェクトなんですけども、こちら例えばですね、まあ、これも PPP で行われまして、これまだ最終的な政府のね、デューディリ期間は終わってないんですけども、おそらくですね、サンミゲルですね、こちらのインフラ会社、まあ、ビールでも有名ですけど、サンミゲルコーポレーション、こちらはリードを務めるコンソーシアムが、この PPP プロジェクトで、このニノイ・アキノインターナショナル国際空港、こちらの方の大規模改善、修繕、それから運営、これをやっていく予定であります。それからですね、次の表ですね、こちらの方はですね、インフラプロジェクトでどういう内容というかね、内訳どうなってるのかというところなんですけども、あと左側がね、ドテルテ政権ですね。で、カレントっていうところが、まあ、いわゆるマルコス政権で、まあ、ドテルテ政権の時もね、当然ですね、非常にこのインフラ開発っていうところ、非常にこう、重点を置いてまして、その時のね、名称がですね、BBB で、ビルドビルドビルドだったんですけども、こう今ね、マルコス政権も当然ですね、そのインフラ整備計画をね、政策項目にしておりまして、こちらはですね、BBM、ビルドベターモアね、ボンボンマルコスのいわゆるね頭文字取って BBM 政策でありをということでやっております。で、こちらですね、ドテルテ政権の時にも結構強力にねこのインフラ整備進めてたんですけども、マルコス政権になってさらにねそれパワーアップしておりますので、ドテルテ政権の時ですね71プロジェクトだったのが、マルコス政権でプラス123プロジェクトで合計194プロジェクトになっております。で、内訳見るとですね、やっぱりこのフィジカルコネクティビティ、これいわゆる交通インフラです。はい、鉄道であったりですね、空港であったり港であったり橋であったり、まあここ一番重要ですよね。ここが一番重要なんです。ここがやっぱり一番重点的にやっていく。あと水ですね。やっぱ水、どんどんね、このフィリピンも開発、都市開発がどんどん進んでます。郊外にもどんどんね、宅地とかの開発。まあ日本の、いわゆる1970年代初頭ぐらい、いわゆる高度経済成長期のようなね、今フィリピンで成長過程なんで、どんどんね、こう、都市化も進んでるということで、まあ水の需要も多いです。もちろん産業需要も多いということで、この辺ですね、大きいというところですね。パワーとかね、エナジーって意外と少ないですよね。っていうのは、これはほとんどパワーとかエナジーってほとんど民間企業ですね、フィリピンの場合ですね。民間企業はこれね、発電であったり、送電であったり、いわゆる電力、のリテールのところやってますので、民間でね。ですから、ここはもう政府というよりも民間主導で動いていると。こういった形になってるんではないかなと思います。当然ですね、このインフラプロジェクトね、これ GDP を押し上げていくという効果があります。これは何を通じてかというと、例えば都市化ですよね。都市化を通じて、あるいは交通渋滞がね、ひどいわけですよね。マニラとかね、BGC とかね、フィリピンのね、首都圏っていうのはね、こういったものを解消することに、ここにでのですね、やっぱり経済損失って、これ JICA か。JICA なんかも試算してますけども、35億ペソ1日とかって言われてます。マニラの首都圏でね、35億ペソっていうとね、80億円とか1日。
ち、これ経済損失ある、この辺も解消していくと。でそうなってくると当然ですね、物流とかはね効率化されてきますので、トレードフローですね、これが良くなってくると。でさらにはですね、まあこういったね工事をね、まあ日本でもかつてね公共工事をね結構やりすぎだとかって批判もありましたけど、結局やっぱそれをやらないとね経済成長、高度経済成長実現できなかったと思うんで、まあ正しかったと思うんですが、ここをね当然ですね、いろんな雇用、まあ建設需要だけではなくてね、その後ね実際に雇用ですね、雇用が阻止されるということです。ということで、まあこういったね一連のことがね起きて GDP を押し上げていく効果が非常に大きいということであります。で具体的にですね、これ、ね、先ほどね PPP ですね、パブリックプライベートパートナーシップね、こちらの方がですねのプロジェクトも結構多いので、じゃあフィリピンのねマクロ経済全体を押し上げていくことが当然それが一番大きいわけですけども、具体的にですね、例えばね投資という目線、株式投資とかそういう目線で行った時にですね、じゃあ民間企業でこの PPP に参加する企業ってどんな会社なのかというところなんですけども、ここに書いてあるよね MPI メトロパシフィックインベストメント、こちらの方ですね、最近ただね上場廃止になってるんで、廃止っていうのはその三井物産とか日本のファンドなんかも入って MBA をしてますね。なのでちょっとこちら株投資できないですけども、あるいは AEB ですね、これアボイテスですね、アオボイテスとか、あと先ほどの二の焼きのインターナショナル空港のいわゆる大規模改修のところで出てきましたサンミゲルとか、あと DMC とかね、こういったところが、具体的にねそのこういった PPP のプロジェクトに参加してくるというところです。であと当然ですね、そこに対してですね資金を供給する銀行ですね、それからあとコンシューマーね、コンシューマーっていうのはいわゆる小売りだとか、いわゆる食品メーカーとかそういったところですけれども、まあそういったところって結局物流とかがねこういった効率化されてきますとね、コスト削減にもなりますし、もちろんその供給量が増えてくるというところで恩恵を受けるんじゃないかと。さらにですね、このコングロマリットっていうのはですね、これ財閥ですね、財閥、こちらの方はね、まあ財閥の場合はですね、もうインフラ事業もやってますし、都市開発事業、不動産デベロッパーもやってるし、銀行もやってるし、まあそういった意味ではこのインフラ整備のね進行が進んでいく中でですね、多くのね恩恵を受けるんじゃないかということであります。ということですね、本日はフィリピンのね、現政権マルコス政権の最重要課題ではありますインフラ整備状況の最新投稿、こちらの方をお伝えさせていただきました。最後までご視聴の方いただきましてどうもありがとうございました。